はい、総務大臣よろしくお願いいたします。常時同時配信が受信契約のある世帯へのサービス向上なのか、それともテレビのない若年層などへの訴求策なのかと、まあ、いった基本的なサービスイメージが具体的に明らかになっておりません。公平負担の徹底のあり方や受信料体系のあり方と、まあ、いった受信料制度そのものに関する論点も同時に諮問をしておられますので、これだけ密接に関連する課題をまとめて同時にご報告いただけなかったということは大変残念に存じております。やはりトータルで検討を加速していただきたいということを、まあ、先般NHK会長にも申し上げました。